もこんにちは、鈴川彩子です。本日はですね、こちら、北海道の南千歳駅にやってまいりました。今日はですね、実はこの前の冬に、このイカ北海道に来た時に、一度、乗りに行った夕張支線、こちらのね、夏の様子を見に今日はもう一度夕張支線に乗って、ここのね、南千歳からまず新夕張、そしてそのまんま夕張まで、列車に乗っていきたいと思います。キハ40もね、もうだんだんあの置き換えがね決定してますけど、まあここの夕張支線は最後までね、このままじゃないですかね。歩いてるね、列をなしてるよ。またいいね、えらいね。また行ったね。ね、さっきもね歩いてたね、牛さんね。ね。すごいね、自由だね。自由だけどちゃんと整列してたよ。お、まあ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 。すごい揺れたけど、すごい揺れたけど。うわー、雪がない。あー、すごい。駅前産直メロン。メロンの旗こんなに。メロン。メロン市場。おー、夕張到着でーす。さあ、チックン着いたよ。チックン着いたよ。着いたよ。降りてください。よいしょ。おー。降りました、夕張駅。こっち側が冷水の湯、日帰り入浴とかできる。すごいね、あっちの方も。あれはホテルかな。で、駅前かなりこうね、観光客に向けた大きい施設があり、そしてこれがね、駅名標ですよ、夕張。前も来たけどこんなゆっくり見れなかったから嬉しい。バイバイ、ありがとう、ありがとう。気をつけて、バイバイ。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 おー、夕張支線。夕張。おー。いいね、お見送りっていうのもいいよね。ほら、チクの好きな車止めがありますよ。ここが最後だね。ねえ、もうあの先ないもんね、線路。ここでおしまい。これすごい少ないね。すごいよこれは。これあれだ、幸せの幸せの黄色いハンカチの。そうだよ、そうだよ、ここだもん、夕張ですから。あれね、なるほど、だからこうやって今なんだろうと思ったら、そういうことか。夕張駅書いてありました。おー、かわいいね。なんかとてもこうモダンなね、まあ駅舎でいいのかな、駅舎ですね。かわいらしいね。え、あ、すごいすごい、時計もねあって、風緑なんかもあって。じゃあ映画の街なんだここはね。なんか映画祭が、夕張のね、夕張国際映画祭あるから、こうね昔のこうポスターが貼ってあったりして。そこなんかバスがいますね、バスね。うん、札幌の方まで出てるのかな。出てくね、バス。
そうだよ、やっぱ札幌行きだ。高速バス。おー、バイバーイ。北海道中央バス、バイバーイ。あ、そこすごいよ、試食もできるって。普通に買いたいです、メロン。カットメロンあります、だって。食べる。こんにちは。おいしそう、すごい。夕張メロン、もう完熟中の完熟だよね。ねえ、ね、しかも私今ここで一玉ね買っちゃいました。一番いいやつ、いただきます。すごいよ。なんかもう、なんかよくさ、スーパーで売ってる、まあ、あの安いね、カットメロンとかでも全然違うよね。すごい、いただきます。うん、うん、すごいぞ。どこ食べてももうこの柔らかいし、すごいぞこれは。おいしい。こんなスルスル取れるメロンある？あの普通のスプーンで、ギザギザスプーンじゃないんだよ。すごい、食べ頃すごい。ちょっと食べてみれば。いらないの？もったいないことしてるよ。もうちょっと大きくなって後悔するよ。うん、うん、そしてですね、まあ、実はちょっとね、夕張駅から離れてる場所なんですが、三菱大夕張鉄道車両保存地といいまして、まあ昔走っていた三菱大夕張鉄道炭鉱のね、専用鉄道の車両が保存されている。すごいね、これ線路も当時のままかね。でほらこれラッセルじゃないの、木一だって。あ、ほらやっぱ三菱のマーク書いてあるじゃん。登ってみてみよう。よいしょよいしょよいしょ。すごいねすごいね。ほらここに三菱のね、専用のだったのかね。うん、すごいね、かっこいい。やっぱりまあ北海道はね、もうこれがないとですよね。これ客車入れるんじゃない？ね、入れます入れます。よいしょ。国鉄の時のもうさ、今どれだけこれが変わったかってことよね。だんだんこの北海道はさ、路線がやっぱり赤字とかはもうどんどんね、まさにこの夕張支線もですよ。室内でもなかなかね、やっぱりこんだけ保存するのって難しいですよね。建物の中、すごい博物館とかね。ただこれもう完全にこう屋外にね置いてあって、これやっぱもう保存会の皆さんがどれだけ大事にされてるかっていうのが分かりますね。南大夕張の駅の駅名表だ、まだ残ってる。なんか途中からここが、この南大夕張がもう終着になったみたいですね。今こう両方にね書いてありますけど、あ、三菱のマークが書いてあるじゃん、マーク車体に。うん、そしてこれですよ、これバス、三菱かっこうバス保存会。これはまた別のバスの保存会の方ですかね。あ、なんかうっすらこの元々の塗装が見えますね。そこ網あるね、モノコックデザイン。あ、もうナンバーとかはもちろんないですけど、いいね、後ろもね、かっこいいね。葉っぱいっぱい。はあ、ここはすごいわ。さあ、そしてまあ夕張といえばここじゃないですか。さっきね、あの駅にもあってありましたけど、こちら幸せの黄色いハンカチの思い出広場第1回なんですね、日本アカデミー賞最優秀作品賞ね。あの高倉健さんとか倍賞千恵子さん、あとあの武田鉄矢さんとかね、桃井かおりさんが出られてた、まあ、映画で山田洋次監督ですね。うわー、すごい、あれやあれや、あったね、あったね。おー、まさに
あのね、お話的にはね、あの高倉健さんがちょっと刑務所に入ってて、で、あの倍賞千恵子さんが恋人なんですけど、そうね、そうそうそう、高倉健さんが俺が出てくる時に、もしまだ自分のことを待っててくれるんなら、この鯉のぼりのね、棒にこのハンカチを吊るしててくれって言って、ちぐトンボさんがいっぱいいるね。トンボさん止まってくれるかな。こうやってね、指やってたら止まってくれるよ。たまにやっててごらん、指。トンボさんね、こうやって指立ててたらね、止まってくれるんだよ。大丈夫大丈夫大丈夫、何もしないもんね。いいね、ほのぼのしちゃうね。ありがとう。うわわわわ、みんなが書いていいんだこれ。でもすごいよ、何もかも黄色で埋め尽くされてる。あ、ケンさん、すごいね、お上手ですね。すごいわこれは、天井までもびっしりね。えみんないろんなね、幸せを願ってるんですね。結構夕張の繁栄とかにね、関して書いてる方もいるみたいです。私も書きました。すごいね。はい、右見て左見て、はい、通ります。若菜駅前通り踏切だって、ゆうてつバス、夕張鉄道の、バスの、一番大きいところかな、ターミナルですかね、やってきました。これね、さっきね、あの道走ってるの見たら、飛ばすのね、カラーリングの走ってたんですけど、これ元飛ばすですかね。すごいこれ、チグ、これこれこれですよ、これ飛ばすだ、飛ばす、そのまんま、よいしょ、はい、乗って乗って。座席のこのモケットがイチョウですよ。これ東京都のね、マークだから、バスの、都営バスの時のまんまなんですかね、これね。あははは、飛ばすは、飛ばすじゃないね、もう有鉄バスって書いてあるもん。飛ばすだよね、ありゃね、すごいね。でも確かにこう見てみれば、あの都営バスのカラーって夕張カラーだね。なんかメロンとかのイメージだね、色すごい合ってる。さあということでですね、まあ、前回ねちょっとちゃんと降りれなかったこの夕張駅、今回はちゃんと降りて、まあ、ちょっといろいろね、あの短い時間ながらも観光することができました。本当にこのね、夕張支線、新夕張から夕張までの、区間がですね、2019年の一応3月でもう廃線になってしまうということでね、発表されておりますので、まあ本当今はね、あの夏に来て私はメロンをいろいろ食べましたけど、それ以外にやっぱ四季でね、たくさん魅力がある町なので、こちらの夕張ね、ぜひこの夕張支線に乗って皆さんも、遊びに来てみてはいかがでしょうか。はい、ということで以上、夕張支線に乗って夕張駅に行ってみたでした。ありがとうございます。メロン美味しかったです。